同じ25杯です。よかった。あのままプーリーが生きる。よし。EY25 の D タイプなんだな。それと同じなんだな。よし、よかったよかった。じゃあ話は早いぞ。あっちを全部外すか。じゃあとりあえずもう乗せ替えと決めちゃおう。乗せ替えということに決めちゃおう。よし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 、これでやるか。よし、こっちはもう補充しちゃおう。なぜかというと劣化が、俺の手作りの劣化が早すぎる。だんだん火花が小さくなってきた。ちょっと気になるので乗せ替えます。とりあえず仮組みだけして、あとは向こうを乗せ替えてからにしよう。よし、さて下ろしましょう。よいしょ。あそこアクセルがこれ使うか。向こうついてねえよな。まあいいや。とりあえずこれでピッチが同じなのかな。次です。栃木県の遊園地でおととし遊具から男性が転落し死亡した事故で、警察は必要な命綱をつけなかったとして元スタッフの男性2人を書類送検しました。90。この事故はおととし8月、那須ハイランドパークで神奈川県90、オッケー。の自動車バンジー塗装横尾和則さん当時これはいけるぞ。遊具から多分じゃあこっちも同じなんじゃないですか。まずいやプーリーを乗せ替えなくちゃいけないな。プーリーを乗せ替え。当時横尾さんには命綱が装着されていませんでした。よいしょよいしょ。義務付けられていた命綱をつけなかったとして元社員の49歳の男性と元アルバイトの40歳の男子大学生を業務上過失致死の疑いで書類送検しました。プーリー交換っていうか、まずこれを外して向こうに移植する。なんだこのプーリーは。改めてこれがついて、なおかつ真ん中がいる。なんだこれ。真ん中だけでもいけるんかな。真ん中だけでいけるんかい。器物損壊の疑いで現行犯逮捕されたのは神奈川県秦野市内の中学校の教員で平塚市に住む山口勝久容疑者61歳です。警察の調べによりますと、山口容疑者は昨日午前5時半平塚市内のガードレールに文字などを落書きした疑いが持たれています。
今年に入ってこれ外れる？平塚市内のガードレールやあ、このまま外れるね。落書きが数件確認このままされていて外れるね。警戒中だったということで警察が関連を捜査しています。どれどれ。以上、この時間のニュースをお伝えしました。ありがとうございました。ニュースデスクの伊藤隆太さんでした。時刻は2時30分です。どれどれ。はとバスがお送りする TBS ラジオ交通情報です。警視庁の白井京子さん、お願いします。はい。この時間も首都圏を走る各高速道路は順調です。首都高速道路も流れはスムーズですが、警備のためこの後25と27のうち閉鎖が3カ所あります。こんなの3時5分から内馬力こんなかったよな。3時10分から同じく内回りの霞ヶ関と飯倉の入り口以上3カ所が一時的に利用できなくなります。神奈川では16号の下り相模原市の大野台2丁目交差点事故の処理が続いて1車線が通れません。なんでこんなこと言うんだ。また藤沢バイパスの下り清掃事務所入り口交差点にはこの時間も故障車が止まっています。わかんそないして環状2号線の内回り関二半谷寺交差点では前にあった事故の調べのため2車線が規制されています。千葉県内16号の外回り柏市大島田6丁目故障車は移動しましたが2キロもの渋滞が残っています。都内は水戸街道下り青戸8丁目で工事のため2キロ30分です。警視庁から以上です。テーパースリーブで食い込むやつなんだ。だからこれを緩めないと、これ緩めないとやばいんだよ。手がつけちゃう。手がつけちゃう。食感がちょっと違うところがまた面白いですね。よし。よくされてるな。そうだよな、やっぱりね。これはテーパーでギューッと軸を締めるやつなんだよな。予想通り。ただ抜けなかった。よっしゃ。乗せ替えます。よし、まずプリを大体のところにくっつけない。入るか入るか。
私もクラブハウスをスマホに入れました。これで抜けるはずだったよな、パコッとな。そして私のクラブハウスですが、ミニカー集めです。ミニカーは小学生の頃に集めていましたが、それっきりで他の趣味に移りました。ずーっと奥だ。現在48歳でしたが、今年になり急に集めてみたくなりました。メーカーはアメリカマテル社のホットホイールというブランドのミニカーで、実物を買えば何百万もするアメ車のミニカーをヤフオクや販売しているお店で買いなさっています。ただいま120台くらい所有しており、明日また50台やってきます。しました写真は我が家の壁の一部です。おー、すごい。あ、そのマーク見たことある。こういったおしゃれですね。いいね。こんな種類出てるんですね。楽しみだね。50代一気に買えるの大人だね。ねえ、今ではアメ車ってこういう感じだったりするんですか？やってるぐらいから。あ、そうだ、抜ける。あ、よしよし。よしよし。そうだよ、これで忘れてた。抜いて。よし、こんな感じでほら、抜けるんで。よしよし。好きな位置に。ここでですね、ちょっと速報が来ましたよ。竹山さん、大変です。竹重醤油さんにニンニクポン酢の注文が殺到しているそうですよ。ツイッターのスクショを送りますですね。なんか約14。もうちょいか。あとちょいだ。あとちょい。あとちょい。これがもうちょいか。もうちょい。もうちょい。これが。お、いいところだ。よし。この辺だ。多分この辺だよ。印したのどこだっけ。こうだ。よし。狛江市の女性は赤ジャージで恋さんからいただきました。私にとってのクラブハウス。赤井さん、竹野さん、こんにちは。私にとってのクラブハウスですが、最近けん玉にハマっています。急にアナログな方に振り切ってますね。そうですか。年末の紅白を見てけん玉がやりたくなったのですが、あとは振りをもしかしたら手前に引っ張れば。っているかもしれません。なぜそれがわかるのかというと、ここ3年同じことを繰り返しているからです。紅白を見る、けん玉にはまる、そして大した技ができないまま数ヶ月で飽きる。今年こそはこの流れを断ち切り、一級の技までできるように頑張りたいと思います。そうか、3月頃だから、とにかく春を越せばね。そうですね。けん玉が流行ってるからね。ちょっと待って、大体合ってるかどうか一回見とこう。まあ大体これで座って1だけ、ベルト1だけ。